どうも、ひでまろチャンネルです。お願いします。今日は僕が最近気になってることを動画にしてみました。ぜひ最後まで見てください。どうぞ。始まるライブショー時にワイルドかつマイルド君の心にサクッと入り込む探る見つかる力は倍上西洋先生陣それから数奇人からタロットアニマルフォーチュンテリングサミナチェッキさあ始めようかひでまろチャンネル。はい、ということで何について気になってることを発表するのかいあなたはっていうことなんですけど、まあ僕ね、ありがたいことにいろんな方を鑑定させていただいてるんですね。まあ、芸能人の方だとか、様々なお仕事のされてる方、あとはまあ老若男女問わず、本当に皆様ありがとうございます。皆さんがいていただけるから僕も成長にはなってるんですけど、鑑定で一番の悩みはやっぱり人間関係なんですよ。うん。これはね、どこに行ってもそうです。好きな人だったり会社の上司だったり周りからどう思われてるとかね、まあね、人間一人で生きていくなんてまあ無理なので、少しでもあ、じゃあそういう風にやっていこうとかね、ちょっとでも気が楽になれる動画を作ってもいいんじゃないかと思って今撮っております。ポイント、こうしたらもっと、まあ、行きやすくというかスムーズに運んでいけますよっていうポイントをね6つほどあげますので、ぜひ聞いていただけたらと思います。まず1つ目、相手に期待を持たせたりしてはいけない、持ってはいけないですね。俺できるよ、私こういうことできるよ、あ、そうなんだ、じゃあお願いしようってなった時のその自分が求めてたハードルがね全然低かったりした時ってやったらストレスじゃないですか。なので相手に期待してはいけないんですよ。やっていただいたラッキーぐらいに思っていただければと思います。その2、無駄な見栄、他人への評価を気にしないですね。やっぱりね、常にオンリーワンなんですよ、自分自身。うん。周りをね、見て、あの人のああいう風になりたいなとか、すごいあると思うんですけど、だけどちょっと待ってください。自分にも相手にないものをちゃんと持ってますから。うん。僕は鑑定でね、そこを言ってますよ。こういうところ持ってるのでめちゃくちゃいいので伸ばせましょうって言ってますから、ほんとね、全然ね、自分が劣ってるとか思っちゃダメですよ。うん、では次、過去への後悔。後悔はねありますよ、ありますけど、そんなのね思っちゃダメですよ。うん、いくら過去のこと思ったとしても取り戻せないんですから。だから期待するのは未来の自分、これからの自分なんですよね。自分がこれからどうあるべきかっていうことを考えた方がね、めっちゃいいですから。過去のこれができたってことは、もっとできるんですよってことですから。そこはね、過去へ後悔しちゃいけないですよ。うん、あの時こうだったからとかね。過去は過去。これからを大事にしましょう。はい。次。将来の心配。未来は未来であるんですからって今言いましたけど、将来の心配はね、しちゃいけないですよ。なんでかって、未来は自分で作っていくものなんだから、今が大事なんですよ。だから今があるから未来へ繋がるんですよ、ですよ。うん。だから、今は今。今のことをやる、ですね。それが、ちゃんと未来へ繋がっていきます。次、過剰な情報。まあ、今ね、こうしてネット社会とかね、なってきたじゃないですか。あそこではこう言ってたよ。こっちではこう言ってた。あの人はああ言ってた。とか、いっぱいあるでしょ。だから、自分の本来の持ってるペースが乱されて、あーってなっちゃうんで、それはダメです。うん。
自分の感覚でいいので、こうだなって思ったことをやる。シンプルです。うん、周りの情報に流されてたら、本来思ってる自分のやりたいことが見えなくなっちゃうんですよ。だから派閥っていうものがあるんですよ。あるっていうか、できるっていうかね。うん、それはね、良くない。本来の自分、オンリーワンでいいんですよ。だから、うん。では最後いきましょう。普通の基準、これめっちゃ大事ですよ。何かっていうと、普通ってないんですよね。まあ、僕はこうやってね、いろんな方を鑑定してもらって考えてることってみんな様々なんです。オンリーワンなんですよ、それぞれ。だから、あの人のこういうところダメだよねって言っちゃうより、あの人ってこういうところを持ってるよね、見習おうだったらいいんですよ。うん、割り切りも大事ですよ。あの人はああいう考え方するから、まあ仕方ないよねと。でもいいところはいいって認めてあげないとですよ。あの結果だけ見て、あの人ってさ、実はこうだからあんまりなんだよっていうより、その人がなんで今そうなってんのかっていう、今その人の結果だけを見るんじゃなくて、その人のプロセスというか、今までこんなことをやってきて今があるんだろうなっていう、そこをちゃんと見れる人になれば、もっといい魂になると思うんですよね。頑張ってきたんだな、この人は。だったら私もちゃんと見習おうとかね。結果論だけ見てグリグリ言うのはダメですよ。うん、10人が10人みんな同じことは絶対思わないんだよ。大体は10人いたら3人はあの人すごいよねっていう3人がいれば、その中の10人中4人っていうのは、うーんで終わる人で、残りの3人っていうのは、あの人ってさ、こうでああでこうなんだよね、実はだからダメなんだよねっていう人、ここの3人に惑わされてはいけないんですよ。こうありたいな、じゃあ私も頑張ろうっていう、絶対この最初の3人の方が伸びる素質はあるので、皆さんもね、10人中の最初の3人のいいところを取り入れて頑張りましょう。うん、なので、人は人、自分は自分、オンリーワンっていうことですね。うん、これで伝わればいいんですけど、はい、伝えたい動画を作ってみました今日は。はい、ということで、最後、個人鑑定やっております。概要欄から飛んでいただければ、鑑定できますので、ぜひ気になった方はよろしくお願いいたします。また更新いたします。ありがとうございます。